どうもリフォームガクです。このチャンネルは暮らしに役立つリフォームの情報を配信しています。ぜひ最後までご覧ください。こちら私の簡単なプロフィールになります。よかったら止めてみてください。はい、というわけで今回もですね、住宅省エネ2023キャンペーン関連の動画となります。今回はおなじみ先進的間取りの部の内窓の最新情報となります。ちなみに先進的間取りの部の現在の申請状況を見てみましょう。こちら動画配信日である4月30日現在ですね。はい、こちら現段階の予算に対する補助金申請額の割合ですが 14% となっております。 14% ということはだいたい140億ぐらいの今申請ということですね。なのであと残りは約860億円となっております。まあまだ始まって1ヶ月も経っていないので、そこまで急激に予算がなくなっているというわけでもなさそうですね。そしてタイトルにもある通り、遅れに遅れている内窓の納期がついにちょっとずつ戻ってきました。ちなみに2週間前にこの動画をアップしました。内窓は絶望的っていうこの動画ですね。この段階では各メーカーの納期っていうのは、リクシルさんが実動65日、YKKAP さんは実動55日、三協アルミさんは実動45日となっていました。この納期がどれぐらい戻ったのかについてちょっと見ていきたいと思います。ちなみに全てのメーカーにおいて納期が戻ったというわけではないです。ただ僕の感覚ですけども、一番発注されているメーカーさんの納期が戻ってきています。なのでこの後も各メーカーさんの納期が戻ってくるんじゃないかなというふうには思いますね。じゃあまずリクシルさんから見てみましょう。2週間前は実動65日だったのが実動60日まで戻ってきましたね。これ実動5日なんですけども、実際は1週間ぐらいもう納期が短縮されたということですね。実際にこの実動60日になるのはゴールデンウィーク明けてから少し経った5月の16日の受注分からとなっていますが、ゴールデンウィーク明けからは2日に1日ぐらいずつ納期が縮まっていくみたいですね。そして5月16日からは60日となってきます。いや65日から60日ってそんな縮んでねえじゃん、全然じゃんって思う方ももちろんいらっしゃるかと思います。ただ3月4月の駆け込み需要でパンクしていた内窓が今ここで納期が戻ってきているということは、発注が落ち着いてきて徐々に生産が通常納期に戻りつつあるということです。じゃあ5月16日に発注して実動60日となるといつ入ってくるのかということなんですけども、グググーンといってお盆前の8月9日になりますね。まだ結構先ですけどね。ちなみに納期で言うと約3ヶ月弱となってきますね。ただ2週間前に配信した動画では約65日だったんですね。その場合だと3ヶ月以上の納期となっていたので、約1週間から2週間ぐらい縮まっているということなので、これは大きいですよね。ちなみに他のメーカーさんはどうなのかというと、まずは YKKAP さんですね。 YKKAP さんに関してはごめんなさい、変わらず実動55日となっております。そして三協アルミさんですね。三協アルミさんに関してはこちらもごめんなさい、変わらず実動45日となっております。なのでリクシルさんの納期が短縮されたと言っても、まだリクシルさんが一番納期がかかっているというような感じですね。一覧にするとこうなりますね。リクシルさんに関しては5月16日の受注分からは実動60日、 YKKAP さんは実動55日、三協アルミさんは実動45日となっております。じゃあこの先進的間取り延べ、いつまで予算があるんだ、いつ予算が終わるんだということなんですけども、あくまでもこれは予想です。あくまでも予想にはなりますが、こちら先進的間取り延べの公式ホームページに掲載されている予算に対する補助金申請額の割合の推移というものになります。このグラフの推移を参考に追っていくと、だいたい10月の中旬から下旬に終わるんじゃないかというふうには予想できるんですけども、前回の子ども未来住宅支援事業の例に当てはめると、だいたい 70% ぐらいから急に予約申請が増えてガーンと伸びて1ヶ月もしないでなくなってしまったんですね。なのであくまでも予想ですが、9月の上旬から中旬ぐらいにはなくなるんじゃないかと思われますね。ちなみに先ほど出てきたこの予約申請というものですね、この予約申請というものはどういうものなのかということなんですけども、詳しくはこちらの動画で解説をしておりますので、興味がある方はね、こちらの動画もぜひご覧ください。簡単に説明しますと、工事が終わってからの申請だと予算がなくなってしまう可能性があるので、その前にこの工事に対するこれだけの補助金を予約しておいてください、確保しておいてくださいねというのがこの予約申請というものになります。この予約申請の条件としては、まず工事が着工していること、そして予約から3ヶ月以内に交付の申請を行うこととなっております。
なので予約から3ヶ月以内に交付の申請をしないと自動的に予約は取り消しされてしまうので、ここは注意してください。ちなみにこの工事の着手というのはどういうことかというと、先進的間取りの目の公式ホームページのよくある質問の欄にこちらの記載があります。まあ、これは業者さん側の話になるとは思うんですけども、予約申請の時は補助対象になる全ての窓の工事前写真と工事の着手が確認できる写真が必要になります。ちなみにこの工事の着手っていうのは内窓が始まった段階ではなくて、契約している工事が始まった段階で着手となります。ただしこういった工事は着工とみなしませんよという工事もあります。それがこちらですね。なお工事箇所に不可逆的な変化が確認できない以下に該当するものは着工写真と取り扱わず予約が受理されない場合があります。まず1個目が容易に移動できる物品の設置、そして移動した写真ですね。なので容易に移動できる工具とか脚立とか障子カーテン、こちらの設置とか移動しただけのものに関しては対象外となってきます。そして工事準備にあたる資材の搬入とか足場の設置、現場の下見、まあ、現地調査ですね、等の写真に関してもこちらも対象外となりますよというものですね。難しいのがこの工事箇所に不可逆的な変化が確認できないっていうところが難しいですよね。例えばシーリングライトからシーリングライトへの交換、これに関しては不可逆的な変化が見られないので、もしかすると予約申請却下されるかもしれないです。ただこれの判断をするのは事務局になってくるので、まずはやり取りをしている業者さんに相談してもらってもいいかもしれないですね。ちなみにシーリングライトからダウンライトへの交換工事であれば不可逆的な変化が起きている工事となるので、これは予約申請受け付けられるとは思いますね。あとは例えば内窓と手すりの工事を一緒に契約をしておけば、手すりの取り付けが始まった段階で着手となるので内窓の予約申請ができるようになります。ただここで注意していただきたいのが、手すりの設置っていうのは子どもエコ住まい支援事業でも補助金が出るんですね。ただこの子どもエコ住まい支援事業に関しては最低2万円の補助額から申請が可能となります。手すりの設置に関しては補助額が5000円となるので、子どもエコ住まい支援事業ではもらえません。なので手すりの工事っていうのはあくまでも内窓の予約申請をするために一緒に契約している工事になってくるので、手すりの方では補助金はもらえないと思ってくださいね。ちょっと何言ってるのかよくわかんないんだけどっていう方のために、もうちょっと詳しくここ説明しますね。この申請や予約申請っていうのは、子どもエコは子どもエコ、先進的窓は先進的間取り延べっていう風に申請するのではなくて、一つの窓口で全ての補助金を申請するんですね。今回の工事である内窓の設置と手すりの設置、内窓に関しては先進的間取り延べでの予約申請をするとします。この場合内窓に関しては何も問題はないんですけども、手すりの工事も合わせて子どもエコの方で申請をしてしまうと、子どもエコの最低額に達していないですよねということで却下されます。この手すりの工事の却下だけならいいんですが、この手すりの工事と一緒に内窓の工事も予約申請をしているので、手すりだけではなくてこの内窓の設置も合わせて却下となってしまいます。なのでこの場合は手すりの設置の工事は申請しないで、内窓の予約申請だけをするという風な流れになってきますね。ちょっと難しいですかね。まあ手すりの工事じゃなくてもクロスの張り替えとか、こういった工事でも着手とみなされると思いますので、どういった工事と組み合わせるかは皆さんの方で決めていただければと思います。ちなみにですが、子どもエコ住まい支援事業現在の申請状況としては、先進的間取り延べの約倍の 27% まで来ています。おそらくですが子どもエコの方が先に予算はつきそうですね。というわけで最後まとめいってみましょう。まだリクシルさんのみですけども、3月4月の駆け込み需要が収まってきて、内窓の納期がちょっとずつ戻ってきました。各メーカーまだ発表はないんですけども、5月に入ると少しずつ落ち着くんじゃないかという見立てもあるくらいですね。なのでもう無理だとか、もう間に合わないよとか諦めている方も、この申請の推移を見ながら予約申請をうまく使っていけば、まだまだ内窓工事も間に合うとは思います。今後も内窓の納期に何か変更があったりとか、最新情報があった場合は動画の方をアップしていきますので、ぜひご覧くださいね。というわけで今回の動画は以上となります。この動画が勉強になった、参考になったという方は、ぜひチャンネル登録といいねボタンよろしくお願いいたします。また、これがわからないとか、こういった動画を作ってほしいっていうリクエストがあれば、ぜひコメント欄に書き込みお願いいたします。そういった動画をね、どんどん作っていきますので、よろしくお願いいたします。というわけで、最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。